皆さんこんにちは。私たちアップアップガールズ加工プロレスです。はい、私たちはこの YouTuber チャンネルに出演するのが初めてということで、皆さんよろしくお願いします。イエーイ。はい、今日は YouTuber といえば商品紹介ということで、はい、商品を紹介していこうと思います。ぜひこれ見てくれてる皆さんが食べたくなるように商品紹介していくのでよろしくお願いします。頑張りましょう、頑張りましょう。食レポ、初めての食レポ、初めての食レポ。はい、ということでまずはじめにみんながメンバーが好きなお菓子をね聞いていこうと思うんですけど、ひかりちゃんはポテトチップが好きです。何味？なんだろう、最近硬揚げポテトにめっちゃハマってて。あー、硬い。ブラックペッパーいい。ポテトチップスです。ラクちゃんは？うちは甘いお菓子あんまり好きじゃなくて。マジか。小さいものが好きなんですよ。イカの、イカの、なんだっけ、スルメみたいな。おつまみ。イカの、コンビニで売ってるやつ、イカの、イカ、あれお菓子じゃないのか、おつまみか、それが好きです。なるほど。みえちゃん、みえちゃん。みはやっぱりチョコが好きです。もうずっとねチョコって言ってて、チロルチョコのゴミも集めてるくらいなので。ゴミって言っちゃった。ゴミって言ったらね簡単なんだよ。ゴミって言うんだよ。だからそう、みんなゴミで大丈夫。だから皆さんもぜひゴミ集めてみてください。ひなちゃんは？ひなのちゃんはカントリーマーム。あー、カントリーマーム、ね、カントリーマームって食べ方が本当にいろいろあって、長くなるよ。いや、ちょっとじゃあ簡単にね、冷凍バージョンとオーブントースターで焼いたバージョンと普通に食べるっていうのがあるんだけど、カントリーマームは本当に偉大。え、何が好きなの？全部だよ。カントリーマームって種類あった？え、ある、めっちゃある。あ、めっちゃある。で、この間4月にどっかでカフェオレ味が出て、そういうのもいっぱいあるから、ぜひ食べた方がいいと思います。じゃあカントリーマームだといいね。カントリーマームだといいね。今日カントリーマームかもしれない。カントリー絶対かけてる。なんか多分味比べだよ。そうです。めっちゃいい。いいね、何が好きかみたいな。やりたいね。じゃあ出してみましょうか。なんだろう、なんだろう、なんだろう。予想は？カントリーマーム。いきます。でーん、チョコパイ。チョコパイでーす。みや好き。チョコパイ、みや好き。なんか裏に、え、あとこれ作りたい。こっち作りたい。いやでもとりあえずなんかさ、カントリーマームだった時のチョコパイってさ、意外とさ気持ちさ、まあ、微妙じゃない？同じチョコなのに。え、これはこうじゃないの？こうだ。ねえ、こんな開け方しないって。するよ、ほら書いてあるわ、開け口。え、え、え、どうやったの？だから今あれだよ、失敗したんだよ。どういうこと？え、なにこれ？え、なんか入ってる、待って。え、最初チョコパイ食べたら。待って待って待って、最初食べようよ。食べながら見る。いや、絶対どっちか。いいね、食べながら見よう。え、こっちから。お茶会ね。やだ、なになに、どうやって言ったのか知らない。やめてほしい。本当に。待って、え、怖くない？なになに、開けて。え、開けよ、開けて、開けて、開けてやるよ。やった、どうしようかな。え、なんか待って、怖い。え、なんか結構分厚いの。あ、紙じゃないこれ。紙、紙だよ。え、なになになに、え、待って、怖い。いきます。え、やだやだ。何？え、アップアップガールズかっこプロレスにお知らせがあります。え、なになになに、なんと、やった、なになになに、やった、この度、え、なに、めっちゃちっちゃいの見せて。めっちゃちっちゃいの見せて。じゃあ待って、 G がすごいちっちゃいやつ。めっちゃちっちゃいの見えますか？見えてないよこれ。ちょっとね、私見えちゃった。やだ、なになに、